ゆうやもっと早く、もっと強度上げて、今、もっと早く。それ、マジこれ。これね、ワンエイでついてやってるんです。ゴールデンの子だと多分こういうのめちゃくちゃ今みたいにやるけど、ゴールデンを見てた石原さんからするといつも言うでしょ。ワンエイは、真剣さが足りんってよく言うのね。それマジ俺も思ってて、要はそのみんながやってるこの平均値を取りに行ったらね、ゆうやは空気読めなくていいから、何メニューって言われてみんながライン守ってないやつがいる中で、お前はもう壁タッチぐらいの気持ちでダッシュしないといけない。それがみんなと違うことだから、ここの強度もみんながこのぐらいでやっていこうってなら不思議だよ。この1年マジかけないといけない。1年っていうのはもう今この瞬間から開けていいね、それやん、それ。1時間でヘロヘロになって帰るね。はい、ゴー。パン、グッ、オッケー、ナイス。逆。ゴー。はい、もう超、そのミスるってことはいいやん。オッケー。さっきの強度でミスらずやって、後ろに入ったと思うのが、くそミスすんなって言って、そっちの強度の方が絶対うまくなる。これが絶対ダメ。はい、ゴー。グッ、ナイス。いいよ。オッケー、ナイス。いいよ。パン。グッ。よ、そう。グッ。ナイス。いいね。ゆうやのいいところはこういうのをするのを見てる。はい、行こう。どんどん行こう。グッ。ナイス。グッ。いいよ。どんどん行こう。グッ。オッケー、ナイス。いいやん。いいよ。いいよ。パン。グッ。オッケー、グッ。OK、ナイスシュー。そしたら次は、今のは例えばだけど、こうやってドリブルアタックしながらこうやってクラッとね、例えばで次はストップ、止まった時に縦3回でシュート、OK？ ビハインド3回。はい。そう、good、OK？ よいしょ。good、ナイス、good。Okay, good. Come, okay, good. Yeah! はい、ナイス、3、good job. Good. いいね。気持ちいいね。やっぱ言うや。Good. Nice. Come on, good. はいよ、good show. いいよ、3、ラスト。はい、good. Good. Okay, good. いや逆にで、ゆうやは多分これから言われると思うけど、シュートフォームがこうやってどっちかっていうとこう頭の上に担ぐ感じで、そうすると球の軌道的にはこういうふうに押し出されるから、ゆうや入るときにさ、スイッチよりズルンと入るのが多いの。これはゆうやのボールの角度が普通の人よりアーチが低い。多分これ今後言われると思うけど、気持ちもうちょっと上げられる。こっからでも最後ちょっと上に投げて、優しく入るとかスイッチで入るで、ちょっとブロックしない。担ぐののメリットとしては、ブロックされる。だけど、アーチが低くなりやすい。どちらのメリットもデメリットもあるんだけど、ゆうやはそのフォームを変えるっていうのは、最後上にちょっと打って、アーチを高くして、スイッチで入れる数をちょっと増やしてあげる。OK、こう。当たり前だけど、リングがこうあるから、高等より高等なので絶対入るので高い。そうですね。1、2の時にビハインドストップしてプルアップ。
リー・サクマンとコニーさんの1対1見た。めちゃめちゃ見て、めっちゃシンプル。もうリリー・サクマンなんならこれで終わりとか、マジでこれで終わりとか、周りがそれで終わるの。だから日本人ってさ、誰だっけあれが本質。5on5 でやろうと思うと、あれが 3x3 とかサムシーなら全然ドリブルついてもいいけど、やっぱり 5on5 ってスペースも時間も決まってるから、短いドリブルで早くクイックにでコントロールしているから、いわゆるスペースこれ見て、もう一回。この不安定な状態で、右5、左5、そう、グッド、OK、ない。そこのファンブルが大事、OK。これ実践のことでない。グッド、よ。そう、グッド。今のいいね、グッド。ナイス、グッド。今の感覚でもう一回、グッド。そう、グッド。からのボディバランス。いいね、いいよ。Good. Nice body work. Come on, good. Good. Nice. Good. Yo, good. Come on. Good. Yeah, no, next time. Come on, let's go. Good. Good. Okay, nice. Oh, nice. Good. Good. カンプルしてもさよ。そう、グッド、ナイス。もう一丁。実際1対1はめちゃめちゃシンプルだから、シンプル。そう、グッド、うまい。ナイス。グッド。今ちょっとチェックされそうだった感じわかる。ゆえまだって感じになってるから。もう大変よ。すごいね。ドライブへ行きますよからこれいい行きますよで、そして相手の重心後ろに下げてジャンプできない姿勢作ったり構えの姿勢作ったらそのままいいそれだけじゃないからしっかりあっちグンって一緒にしてもう一回やってくださいよ最後にもう一回後ろ足で蹴ってこう出す。これ剣道の足分かる。剣道こうやってこれそう最後の足ちょっと滑る。いい今日めっちゃ滑るなこれね。ここから後ろ足で蹴ってこれいいもっと蹴る今のだとゆっくり
れをもう少しグッとリズムを上げる。で、テンポが一緒だから、ドゥン。一瞬で。そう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 。これに。ドゥン。今クロスの。もう一回やろう。動画に。もう一回やる。こう。ドリブルの時はドリブルはクロスなんだ。その時にこの日が出てきたから、その後ここでストップできる。そうそうそう。これもうちょっと一瞬。あ、そうそうそう。それから。で、一緒にこれ。あ、そうそうそう。これ、富樫がよくね。クロスなんだ。けどな。今聞いていこう。練習の量からね。もういいね、よく言う。そう、グッ、そうそうそう。そうそう、グッ。今のプレー。グッ、そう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 。ナイス、ナイス、ナイス。そう。グッ、そうそうそう、練習。グッ。いいね、グッ。入るね、シュート。ナイス、ナイス、ナイス。グッ、グッ。グッ。Oh, good. Nice, nice, nice. Good. Shoot the high. Good. OK、でしょ。左も同じで言う。左も。自分が少しレイクスルーに弱いから、これについてハング分かる。ハングをたくさんする。そうするとこうやって持つ時間たくさんできる。これ弱くついちゃうと足が速くなる。で、ドリブル。でも、ああ、そうそうそう、グッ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 。ああ、いいね、グッ、そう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 。オッケー、グッ、グッ。いいよ、いいステップ、グッ、グッ、グッ。まずステップからでしっかり。はい、グッ、ナイス。待ってるよ、グッ、グッ、グッ。グッ。そう、グッ、グッ、いいね。ああ、いいね、グッ、グッ、グッ。いいよ、きれい、きれい、グッ、グッ、グッ。ナイス。グッ、グッ、グッ、グッ。慣れてきたね。グッ、グッ、グッ。オッケー、グッ、グッ、グッ。ナイス。いいよ。あ、ターン、グッ、オッケー、ナイス。グッ、グッ。グッ、グッ。ターン、そう、グッ、グッ。うまい。手がそう、グッ、グッ、グッ。ナイス。いいね、グッ、グッ。これ、マジで、ワンプレーですね。オッケー、グッ。